じゃじゃん。先日ね、有名ブログのネタフルで話題になっておりました稲葉の、缶詰のカレーですね。稲葉チキンとタイカレーレッド、それから稲葉ツナとタイカレーレッド、稲葉チキンとタイカレーイエロー、他にもまだ種類があるらしいんですけども、まあとりあえず見かけたこの3缶買ってみました。本場タイで製造となっておりますね。材料が面白いんだ。見たことないもん。これガランガルってなんだ。ガランガル、コブみかんの葉、ムング豆、コブみかんの葉。聞いたところ茶碗に一杯程度のカレーらしいんでね、とりあえずこれを言ってみます。チキンとタイカレーレッド、トゥルルルルーン。電子レンジでチンしてきましたけども、カレーにしか見え、カレーっていうかタイカレーにしか見えないよ。もうまさにタイカレーだわ。稲葉のチキンとタイカレーいただきます。タイフェス、タイフェスですこれ。まあ毎年5月にねタイフェスってありますけども、まあそれ、そこ行った時の味ですよ。まあ本場タイの味なんだろうけど、ココナッツミルクがすごい効いてる。こういうね、汁がシャバチシャバの、いやもうこれは本物だわ。うん、お店で食べる味と変わりません。はい、ほんと美味しい。レッドカレーだからすげえ辛いのかなと思ったら、ほんのりほんのり辛いぐらいですね。で、チキンのこの肉がいちいちでかいの、こんなにでっかい肉がゴロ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 してんのよ。肉の大きさとね、本場のスパイスとココナッツミルクがガーンとくるね。ガーンとは来ないか、ココナッツミルクがベースになってるっていう、そういう意味です。やべ、うめえ。これはおかわりできるよ。続く。